こんにちは。文化シャッターテクノの和田です。本日は広い間口で効果を発揮するビニールカーテンについて解説をさせていただきます。物流倉庫など広い間口においてビニールカーテンは非常に便利な間仕切り商品です。建具と違い、製作寸法にほぼ制限がなく、稼働もスムーズに行えます。静電、防煙、体感仕様など様々なシートの種類があり、オプションも豊富です。本日は施工方法も含めてそちらをご紹介させていただきます。どうぞご覧ください。
耐久性と合わせまして、シートには糸が入っているものをお勧めしております。糸が入ることにより、引き張り強度や引き裂き強度などが強い設計となっております。防虫対策におきましては、こちらにありますオレンジの防虫仕様のカーテンがございます。その他詳しい内容につきましては概要欄からどうぞ。以上、今回はビニールカーテンについて解説をさせていただきました。よろしければチャンネル登録お願いいたします。それでは。